すっきり起きれるアラームの使い方。朝、アラームの大きな音で目覚めるけどすっきりしない。なんてことありませんか？実はアラームのかけ方を工夫するだけで、すっきり目覚めることができます。まずアラームを起きる時間の20分前にもう1個かける。また20分前のアラーム音は小さな音量で設定します。そして本当に起きたい時間のアラーム音もアップテンポな音楽に変えましょう。このやり方を実践した多くの人が確実に寝起きが変わったという声を耳にします。寝起きがすっきりしないと悩んでいる人はぜひ試してみてくださいね。役に立ったなと思ったらぜひいいね、お願いします。